こんにちは、宮建装の蟹江です。当社は屋根外壁の塗装修繕を得意としている専門会社です。お客様のお住まいの雨漏りや劣化といった悩みを解消し、お客様に安心と快適を提供し続けます。本日は、昨日の台風で現在進行中の現場に行って状況を確認してきました。明日は、最終検査となりますので、大きなトラブルもなく無事工事が完了できそうです。何かお住まいのことでお困りごとがございましたらお気軽にお問い合わせください。以上、宮建装の蟹江でした。